レスリング柴田三條。お疲れ様です、柴田です。今日も京都で、パチンコの営業でビジネスホテルにですね泊まってるんで、まあちょっと疲れもあって大きな声も出せないのと、あとネタもないんで、まあ軽く友達をちょっと売ろうかなと、思いまして、今日はラファエルの話、まあタイトルとね、サムネイルの通りなんですけども、最近さ、ラファエルさ、しょうもないドッキリ動画多いでしょ。まあもう本当に今日の今日で言うんだったら、ヒカルが勝手に5000万のロールスロイス買ってみたとか、ハニートラップドッキリ、超美人がラファエルの家の隣に引っ越してきたドッキリとか、水槽の水全部抜いて空にしてみたドッキリとか、まあもう今はもう半分以上 7,8 割型の動画がさ、なんかドッキリだよね。で、まあもうそう、野望なんだけどさ、野望なんだけど、皆さんもお分かりの通り、ラファエルのドッキリは全部やらせです。全部やらせ。もう言うのが野望だよね。もうだからもはやドッキリという名のコントなんだけど、まあ多分10人ラファエルの動画を見たら8人は、あ、これはそのコントなんだなって気づいてると思うんだけど、まあ10人のうち2人ぐらいはね、まあ本当に信じちゃう人って多分いると思うんだよ。だからそんな人に向けて俺がちょっとね、念押しというか、まあ確認も確認の意味でね、ちょっと言うんだけど、ラファエルのドッキリは全部やらせよ。全部仕込み。それは俺がラファエルと一緒にずっと、まあずっとでもないけど、まあここ数年動画を撮ってきたから、これはもう分かってるけど、俺もラファエルにドッキリを仕掛けたことがあるし、ラファエルも俺にドッキリを仕掛けたことあるけども、それも全部やらせだから。つまりは、ラファエルの、その動画におけるドッキリっていうのは、全部ね、台本がね、あるのよ。だってちょっと冷静に考えてみればよ、E さんっていうさ、まあラファエルの、チャンネルに出てる演者アシスタント E さんがさ、勝手にさ、ラファエルの金で5000万のロールスロイスを買う、買えないでしょ。買えないよ。だっていろんな手続きがいるし、秘書だかなんだか知らないけど、一存で当たり前だけど車を買うことはできないし、あとはその車を、まあランボルギーニを、オレンジ色に、ラッピングを剥がすとか、逆にまたそれを染め直すとかっていうのも勝手にできないもの、すごい金額が動くから、なんだかんだで大きな金額が動くから、そういうね、お金が動くことっていうのはそうそう勝手にはできない。全部これこれこんなねドッキリをやりたいんですけれども、どうですか、できますかみたいなって、で、あ、ごめん、それはちょっと俺のキャラ的にきついかなって言ったら、あ、じゃあこれはこうするのはどうでしょうって言ってすり合わせが行われて、で、まあ双方が納得、まあ YouTuber 同士だったね、 YouTuber 同士だったら、まあ双方が納得する形でラファエルが提案したドッキリが行われるという感じなんですわな。だから、俺が関わったので言えば、なんだ、ラファエルが、ランボルギーニを買う動画もね、あれは実はもうラファエルも買ってたのよ。でも2600万とか言ったけど、実はあれ中古でもっと安かった、ちょっと持ってるんだよね、300万とか400万ぐらいちょっと持って、2000万ぐらい買ったのを2400万とか2600万とか言ってちょっと持ってるんだけど、まあ、実際はもう2000万でランボルギーニを買ってたんだかな。でそれを、あ、柴田さん、この度ちょっと僕ランボルギーニ買っちゃったんで、柴田さんがやったベンツの購入ドッキリみたいなやつちょっとしたいんですけども、みたいなで話をね、ラファエルからもらって、あ、じゃあどうしよっか、こうしよっかみたいなので、まあ軽い、打ち合わせと、リハとが行われて、まあああいうドッキリ動画が出来上がって、はい、ラファエルに
ランボルギーニ買わせちゃいましたイエーイみたいな感じでやってるけども、まあ、実はラファエルはランボルギーニは最初から買ってたと。なんだったら、オレンジ色だったのがラッピングで、マットブラックだったんだけど、で柴田さん今度僕あれ一回剥がすんですよって案件でって言って、で会社の名前出すんですよみたいに言って、でも全部決まってる、決まってるやつを E さんがね、ランボルギーニのラッピング全部剥がしちゃいましたってドッキリ風に見せてると。なんかまあ最初に理由があるのが多いかな。ラファエルがランボルギーニが欲しかったとか、ランボルギーニのラッピングを一回外してみたかったとか、最初に何かこれがやりたいっていう理由があって、で後から動画を作るみたいな理由をつけて、台本書いて動画を作っちゃう。でもまあランボルギーニは本当にオレンジ色になってるしねっていう感じでですね、まあ全て全部です、ラファエルの動画全部、ラファエルのドッキリは全部やらせなんですよ。どうなの、みんな楽しい？俺ねごめんなさい、最近のラファエル動画全く見てない。だって嘘なんだもん、嘘なんだもん、僕はね全く見てないんですよ。ちなみに隠しカメラ系のやつもあれ全部ね嘘だからね、あのすげえでかいカメラをなんかこう台の上に乗せて三脚思いっきり伸ばして上から撮ってるけど、ラファエルの家の端っこから撮ってるけど、あれも全部だってでかいカメラで撮ってるからね、っていう感じで、まあ何を野暮なっていう感じだしね、今更信じてる人もいないんですけども、最近どうですか、ラファエルの動画全く面白くなくないですか。はい、僕はなんかちょっとこんなコントで再生数取れるなんて、本当 YouTube ってくだらねえなみたいな、タイトルとサムネイルが本当に全てなんだなって、まあ、なんか最近ちょっと思っててちょっとがっかりしてるんですけど、まあまあくだらないっすね。はい、皆さんはラファエルの動画に騙されないように気をつけて見てください。はい、そんな感じで今日は、柴田がねラファエルのドッキリ動画は全部嘘っていうのをね、まあ自分がこう分かってることをまあちょっと語るみたいな、そんな感じ、はい動画でした。はい、そんな感じです。お疲れ様です。明日を切らずにいられない。